く靴っていつ捨てんの。いやだから、うん、俺もうずっと思ってたから破れたのを捨てなって言われて、そう捨てるようにしてる。でも破れただけじゃんと思うんですよね。そう破れただけじゃんと思うんだよ、うん、そうなんだよな。靴とかを、うん、俺本当にマジで買い替えないから思った時に買い替えるって決めたんですよ。思った時なんか歩いてて、うん、あ汚れちったなって思ったらもうその日に靴買いに行って、ね、もうでこっち処分してください履き替えるって決めてるんですよ。なるほど。でも意外と俺自分じゃ気づかないんですよ。いや分かんないよ。で一緒に公害だれてて、うん、いやカズさん靴汚いっすねって言われて、えああもう確かにって思うんですよ。カズ毎日靴変える？変えないです。俺一足しか俺も一足一足なんですよ。一足で俺それこの前さ、はい言ったのよ、はい、その誰だっけ誰です靴に詳しい人に、はい、ダメだよ靴は1日履いたら1日休ませなきゃ。なやそれと思っていやそう本当そうな靴休むって何と思って。